にちは。朝この天気のこのよく、まあ、悪い中ですね、全国各地からあれはまたそう、あ、すいません。改めましてこんにちは。こんにちは。聞こえますか。はい、足元の悪い中、各地からまた早朝から大勢の方からお集まりいただきました。ありがとうございます。本日司会を務めます事務局長の小池でございます。柏原市綾子前後援会理事の栗林と申します。どうぞよろしくお願いします。お願いします。はじめに主催者を代表いたしまして、柏原市綾子前を共振会会長の大野美彦が挨拶申し上げます。会場にお越しの皆様、こんにちは。こんにちは。私は柏崎市綾子前保存振興会の会長をですね、この春から務めています本井信彦と言います。どうぞよろしくお願いいたします。本当にあいにくのですねお天気になってしまって、私たちも朝からどのような形で皆様方をお迎えすればいいのか本当にこう悩んでいたんですけれども、綾子前発祥の地この鵜川野での現地公開に柏崎市長様をはじめ多数のご来賓の皆様、本当にありがとうございました。そしてまた多くの綾子前ファンの皆さん、お待ちしていました。これまたありがとうございます。さて今回の現地公開はですね、ちょっと3つほど普段と違うところがありますので、まず紹介をさせていただきます。1つはここで行う現地公開は初めてであります。ですから皆さん本当に今日はですね、非常に鵜川のロケーションあるいは綾子前会館等をですね見ながら、もちろん綾子前をご覧いただくわけなんですけど、初めての形で何かと不自由な面をこう与えるか分かりませんが、次からの放送を一つ聞いていただきたいと思います。もう一つは林方にですね、若手女性の方が何人か入りまして、座元の体制がですね、充実してきているというのが第2点です。で、3点目には、小唄踊りなんですけれども、子供さん3人がですね、今日、初の皆さんの前での、この舞台での公開になります。ぜひ、これにもお願いしたいと思います。最後なんですが、表現で布さらしというのを行いますけれども、これは15年ぶりの再演になりました。これにもですね、大きな声援を一つお願いしたいと思っています。最後になりましたが、今日のこの現地公開を行うにあたりましてですね、地元の皆さんもちろんですけれども、講演会の皆様、そして多数のボランティアの皆様方に本当にお世話になりました。もちろん市ご当局にもこのような形をできるということ、これにもお礼を申し上げます。本当にありがとうございました。それではこれから現地公開を行いますが、出雲の奥にも初期歌舞伎の面影を色濃く残していると言われています綾子前を最後までご堪能いただきたいと思っています。私のお話を終わります。ありがとうございました。続きましてご祝辞をいただきたいと存じます。まず
ずはじめに柏崎市長相田博士様よりお祝辞を頂戴いたします。相田市長様よろしくお願いいたします。どうも皆様こんにちは。ご紹介いただきました間でございますけれどもですね、綾子舞をこよなく愛し、そして応援をしていただいております、皆様方が待ちに待った、現地公開の日がやってまいりました。ちょっと天候が心配でですね、どうかなと思っておりましたが、なんとか皆さんの願いが叶ってですね、雨だけはどうやら止んだようで、ございますけれどもですね、今年も大変大勢の皆様から、おいでをいただいておりますけれども、どうぞ最後までですね、ゆっくりとご堪能いただければなというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。この綾子舞ご承知のようにですね、500年以上にわたって、この引き継がれてきたわけでございますけれどもですね、そしてまた国の重要無形民族文化財に指定をされて久しいわけでありますが、しかしというのはあれですけれども、この無形の文化財、ということもあってですね、なかなかこれを、維持をしですね、継承をしていくということが、難しいといいますか、大変な努力が、いるということでございまして、そういった中で、この次世代への継承やそして後進の育成に大変なご努力をされておられます下野と高田の両座元の皆様方にはですね、この場をお借りをしてですね、深く敬意を表させていただきたいなというふうに思っているところでございます。この後継者の育成、そのためのですね、いろんな要請事業といいますか取り組みもなされているわけでございまして、市としてもですね、そういったことについて、ささやかながら支援をさせていただいておりますけれども、ここ宇川の地を校区といたします、小中学生を対象とした伝承学習、そしてまた市民の皆さんに公募してですね、参加をしていただいております伝承者の養成講座、こういったものがございますけれども、こういった参加者の皆さんにとりましてはですね、今日ここにおいでの皆さんは本当に待ちに待った現地公開ということで、楽しみにして、来られたと思いますけれども、今日演じられる皆さんですね、こういった講座や伝習学習の、参加者にとってはこの今日の現地公開の日にですね、出演するということが一つの大きな目標になってこれまで頑張って来られたわけでありますし、そしてまたこれからもですね、技量の向上を図る大きな励みになっているわけでございますので、そういった意味でも非常に大切な日だということでございます。合わせて大変熟練の演者の皆さんや林方の皆さんにとりましても、この伝承をされてきたこの宇川の地でですね、長年にわたって培われてきたこの綾子舞の技、こういったものをですね、誇りと自信を持って、皆さんに今日はご披露できるんだということで、本当に大切に大切に、持って、この日を迎えられたわけでございますので、よろしくお願い申し上げたいというふうに思っております。今ほどもご紹介ございましたが、今日はですね、小学校5年生から、80歳代の方までですね、実に幅広い、年代の方々が舞台を作り上げて頑張ろうということに、なっておりまして、プログラムにもございますが12の演目ですね、これを今日ご披露することになりますので、どうぞ最後までですね、ゆっくりと、ご鑑賞いただければなというふうに思っております。よろしくお願い申し上げます。終わりになりますけれどもですね、両、座元をはじめとして今日演じていただく皆さん、そしてまた、林方や裏方の皆さんをはじめといたしまして、綾子舞の保存振興会、そしてまた講演会の皆様方、今日のまた現地公開のために準備をし運営をしていただいております多くの関係者の皆様方にですね、御礼を申し上げてですね、私のご挨拶に感じていただきたいというふうに思っております。どうぞよろしくお願い申し上げます。どうもありがとうございました。相田市長様、ありがとうございました。
続きまして柏市議会議長下田明様よりご挨拶をいただきます。よろしくお願いいたします。こんにちは、今ほどご紹介いただきました柏市議会議長下田でありございます。今日は綾子舞の現地公開、雨かもしれないという天気なのにこの小灘にまでお越しいただいた熱心な、ファンの皆さん本当にありがとうございます。皆様ご存知のようにこの綾子舞といいますのは、日本の、固有の、歌舞伎踊りの流れを組んでおりまして500年以上の歴史を持っております。そして、市内はもとより、市外県外で多くのファンがいらっしゃるということは柏崎市民の誇りであります。また昭和51年に、国の、無形民俗文化、文化財として、登録されましたし、最近ではユネスコの無形、文化遺産としてこれまた登録の機運が高まっております。ぜひまた皆さん、広くご支援の方をよろしくお願いしたいと思います。高神田、そして下野両、この綾子舞の保存振興会の皆様のこの歴史に対する努力、そしてそれを理解いただいています。最近では小学生そして中学校高校の皆さんから、伝承のためにご努力いただいております。そしてその流れやその努力が、15年ぶりの木更津という狂言につながったものと改めて敬意を称するところでございます。皆さんがそうやってしっかり支えていただくと、保存会の人たちもまた一生懸命伝承にご努力いただけるものとこのように思っているところでございます。本日のこの優雅でこの古風な綾子舞の、舞を見ていただきまして、また皆様、保存そして伝承にご協力ご努力をお願いしたいと思っております。結びにあたりまして今日のこの開会に、ご努力いただきました関係者の皆様に感謝申し上げますとともに、伝承にまたご努力いただいています関係の皆様のますますのご発展ご祈念を申し上げまして挨拶にさせていただきます。ありがとうございます。山田委員長様ありがとうございました。続きまして笠原市綾子舞講演会会長岡島俊鹿様からよろしくお願いします。会長の植木が今日は来ることができませんので代わりまして副会長の岡島でございますが一言ご挨拶を申し上げたいと思います。まずは全国各地から多くの綾子舞ファン今年も現地公開に駆けつけていただきました。大変喜んでおります。先ほど保存振興会長が申し上げた通りでありますけれども座元の皆さんが大変熱心に取り組んでいただいたおかげで今年の現地公開も見どころたくさんであります。一番お願いしたいのは中学生の初舞台に熱い声援を送っていただきたいということであります。そのことで彼女たちは大きく成長するというふうに思っています。そしてぬろさらしという15年ぶりの狂言ですけれども例によってといいますか綾子舞狂言ならではの殿と家者の滑稽なやり取りを、大いに楽しみ大いに笑っていただきたいなというふうに思っています。で、それらを含めて、綾子舞の現在の、活気とやる気を、感じ取りながら今日はお帰りいただきたいなというふうに思っています。先ほど講演会のテントに行きましたら今日は雨でですねお客さんがちょっと少ないせいで私たちがいつも販売しております綾子舞人形の売れ行きが芳しくないということでございますのでどうか、休憩の合間また、お帰りの節には、お買い求めいただきましてこれは全て綾子舞育成のために、使用されますので錠剤は使われますのでどうかよろしくお願いをしたいというふうに思っています。最後になりましたけれども、関係する皆さんに、現地公開を支えていただいた皆さんに感謝をしながらそしてまた観客の皆さんには、伝承510年の綾子舞の地でこの鵜川の空気を吸いながら、大いに綾子舞を楽しんでいただきたいなというふうに思っております。
一日よろしくお願いします。どうもありがとうございました。岡島公園副会長様、ありがとうございました。本来であればご来賓の方全員からお祝辞を頂戴したいところではありますが、時間の都合上省略させていただきますことをお許しいただきたいと存じます。それではこれから始めさせていただきたいと思います。最初に舞台清めの舞としまして、舞台を清めるという意味で、毎年2つの座元が交互に務めておりますが、今年は、下野三番叟から始まります。まず囃子方の方は太鼓の方を下野保存会会長の関一茂さん、そして歌い頭としまして今は亡き布施富士さんの後を引き継ぎ歌い頭を務めます大野一茂さん、2年目になります。笛は高橋典久さん、同じく曽田綾隆さん、綾人さん兄弟でございます。金布施武彦さん、同拍子島岡義晴さん、以上の皆様です。そして先ほども言いましたが、笛の高橋兄弟、この中学1年生ですが、この春5月から、お母さんも大学前の舞手でしたけども、一緒についてきながら、やってみようかということで取り組んでくれまして、今日の舞台を踏めるということで、スピード、出世といいましょうか、この舞台を務めさせていただきます。それでは下野の皆さん、よろしくお願いいたします。なお、三番叟は、すいませんです、三番叟の踊りますのは、高校生になりました、今井豪君、陸上、部活を合わせながら一生懸命取り組んでおります。ご声援ください。よろしくお願いします。お願いします。Thank you.
公開の講演とさせていただきます。どうぞ秋の一日ゆっくりと綾子舞をご堪能ください。演目一番下野の小唄踊り日立踊りをご覧いただきます。踊りますのは小学校6年生の池島直さん、5年生の丹野智恵さん、田村由美さんの仲良し3人組。なお現地公開初出演となります。どうぞご覧ください。
Oh.
では、林舞でカメラ舞をご覧いただきます。めでたい場面に花を添える祝い歌です。幼い子供に小石を投げられることが一番恐ろしいと思っている亀が蓬莱へ行こうとしていた時に歌を一首読み、松に救う鶴を友達に欲しいと願う内容となっております。舞いますのは若手から中堅のまとめ役、高橋和人さん。短期集中、少ない練習時間で一生懸命取り組みました。どうぞお楽しみください。今は下野の方がやっておりますが、次の番組から高んだになりますので後ろ幕が変わります。その幕回りをさせていただきまして、あやこ舞につきまして若干説明させていただきます。あやこ舞は女性が2人ないし3人で踊る小唄踊り、それから男性が1人で今のように舞う林舞、そして男性が複数で演じます狂言、この3つの
芸能を総称したときに綾子舞と言います。それで、先ほど踊りました小唄踊りなんですが、先ほどは下野でしたので3人で踊ります。これからやります今の踊りの方は高んだですので2人で踊ります。で、この踊りなんですが、最初出てくるときに手を広げて中国紙でしずしずと出てまいります。そして、正面を向きましてしっかり決めのポーズを取った後、今度は本歌になります。そして最後に、ちょっと決めポーズをします。こんなような感じですね。そうしますと、順番に1人、2人、3人と、舞台を、去って日楽屋の方へ戻るというふうになっています。これが一番の特徴で、また古い日本の踊りの元になっているというふうにも伝わっております。これがいわゆる、重要無形民族文化財になった大きなポイントでもあるのかなというふうにお聞きしております。そんなところをご覧いただきながら、見ていただければ拍手をする場所も分かってくるんじゃないかなというふうに思いますが、よろしくお願いいたします。後ろ幕が下野の家紋幕から高んだの日の出に鶴の幕に変わりました。演目3番は高んだの小唄踊り稲葉踊りをご覧いただきます。踊りますのは宮地彩音さん、篠山琴音さんの中学校1年生コンビ、結成2年目、昨年とは演目を変えての舞台です。成長ぶりを皆さんどうぞご覧ください。囃子方は太鼓猪俣明人さん、笛桑原真一さん、海津美希さん、高橋良賀さん、鐘猪俣義行さん、鼓は座頭の猪俣栄信さん、以上の皆さんです。なお笛を担当します高橋良賀さんは現地公開の舞台初出演となります。それではお願いいたします。
Thank you.
ございました。続きまして演目4番サガンダの狂言エビすくいです。演じますのは殿様を小林キュアさん、カジャに田辺雄大さん、小学校3年生からの名コンビです。今年は中学生になりました。その成長ぶりを皆さんどうぞご覧ください。それではお願いいたします。あの終わったらカメラも、何が終わったら終わったらじゃなくて来て今すぐどこは今行けばいいのね。弓矢八幡大名明日は客来を求めること。何にもことを書かんが、鎌倉エビに貼ったとことを書いてある。それにつき、家者を呼び出す。鎌倉にエビ買いにやろうかと存ずる。カジャおるかやいカジャほーおるかほーお前に立てはっ。何時呼び出したるは別にではなし、明日は客来を求めること。何にもことを書かんが、鎌倉エビに貼ったとことを書いてある。ほう、鎌倉エビにおうことをお書きになされましたか。ほう、なかなか。それにつき、何時鎌倉へ下り、エビに買うてまいれ。ほう、はよまいってやるな。いっはとは申されましたが、大物を渡させられ。ほう、大物。大物は大物としておきゃるまいか。ほう、お殿様の大物とは全員のことでござります。ほう、全員ない。何時はかろうてまいれ。ほう、かじゃにはかられると旺盛でありますか。ほう、なかなか。さてもさても、おらお殿様はずっと試合お殿様でございます。銭も預けないで、エビ皇帝前などをおせえられます。こんなお殿様、一つ、だましてみましょう。もし、お殿様、なんと、ただいま、お殿様の座敷にて、エビすくいを存じてまいりました。ほう、それなり。ちと林のいることでござります。は、エビすくいがまた
へ生やせばエビが出ることでございます。おお、そういうて生やせばエビが出ることかいな。おお、出るも出るも両下へ出ることでございます。おお、それでは一つ生やしてみよう。はい、いかがだったでしょうか。演目5番多感なの林舞魚差し舞です。数え歌でしょうか。一日は一つ冷や水、三日は三つみかん、五日は五つ入り豆、七日は七つなす、十日は塔に所の毛を上げて、その様を調子よく歌っています。舞いますのは若手期待の金子貴文さんです。それではどうぞご覧ください。
さかなさしたみさいな、さかなさしたみさよな、ありがとうございました。
ここでまた後ろ幕の交代になりますので、しばらく後ろ幕が林方ともに再び下野に変わります。演目6番は下野の狂言鬼の晒し。演じますのは冠者座頭の関一茂さん。殿様には普段は舞台頭を務めます大野一茂さん。平成10年の現地公開以来の15年ぶりの再演となります。歌に合わせて布を華やかに振る所作が見どころとなっております。両ベテランの懸命な演技をどうぞご覧ください。なお林方は太鼓高橋紀久さん、笛高橋和人さん、高橋和則さんに代わりました。鐘布施武彦さん、同美容師島岡義治さんは先ほど同様となります。それではお願いいたします。これにつき冠者を呼び出し折檻参ようかと存ずる。冠者おるか冠者やい冠者おお前に。なんとこの頃不奉公である。申し殿様、不奉公ではございません。帰参詣をいたして参りました。帰参詣は待った。誰に殿を請うてやるの。殿様の犬目に殿を請いました。犬に待った。なんと言うて糸間を買うてあるな。ほう、黒浜の犬目が処理の花に出ておりましたところへ冠者目が問い合わせまして、誠に拮抗しメタボを排出、目と鼻の間を7、14号辰巳つくらわしつけましたれば痛いと申すことやら、糸間と申すことやら、キャインキャインと申しまして、平平会に糸間を請いました。ないかじゃ。犬に糸間を置こうということがあるものか。申し殿様、さほどにお腹をお立てなされますな。常のお言葉がござります。何、常の言葉があるや。ほう、冠者目は犬にも劣ったやつじゃ。犬は上々の進化かな、また宇宙と中かと存じまして、
平平彼に戸惑こいました。ないかじゃ道すがらに面白きことあらばすなと語れ。この度の水産許そう。申し殿様、道すがらに面白きことあらばすらりと語れば、この度の水産許そうとござりまするか。おお、なかなか。それはまた許させられ。それ。ほう。ないかじゃ。それはそうと。それから何とあった。ほう。かだめも参るほどに参りました。大名国は。瀬田の唐橋に野良のと吹きました。そこで梶上も橋の欄干に腰打ちかけて尺八に負担をかけたようなよだれをたらたらと垂らしておりましたりが、冷えの山より奥蔵が一人入れさせられまして、瀬田の唐橋を歌で渡らせられました。それはまたなんと面白をござりました。ないかじゃ急いであるものと。口を聞く冠者でござりましたれば、やっと歌の変化をいたしました。あの変化をいたしてあるなものと。それそれ何とものと。大きいことである。それから何とあった。待った比叡の山より父八十にならせられるおじい様が、田舎で流行るお札柄の身の置きさせられ、何やら背には世話されまして、待った
手には何やら存じませぬが、裏の薄ら赤い弾けたようなものを持たせられ、エンサラエンサラとおいでなされ、橋の下にステンドと置かせられました。ライカじゃ、それは何であるの。殿様ちょっと当たってみさせられ、あ、すりこぎにしゃぐま、ああこりゃこりゃ、かじゃめもすりこぎにしゃぐまを突っぱめたか、世のものをはめたか、つくづく眺めてみましたれば、田舎で流行る口臼に桜の記念でござりました。あの口臼に桜の記念であるな。ほう、そこでおじい様が歌で布を浮かされました。仕方なんぼ面白をござりました。やいかじゃ、面白きことである。それから何とあった。ものと にもならせられるお女郎が一人何やらたらいに入れさせられまして、書なら書ならとおいでなされ、でんとと橋の下に置かせられました。何やら白きもの白きものをふわーふわーりと捨てられました。ライカじゃ、それは何であるの。殿様はそれちょっと当たってみさせられ、あ、しらさぎしらさぎ、あーこりゃこりゃ、かじゃめもしらさぎか何かとつくづく眺めてみましたれば、うちのお嬢衆のあらし布でござりました。ここでお女郎衆が歌で布を育てられました。仕方なんぼ面白をござりました。やいかじゃ、それは面白いことである。それから何とあった。ものと
それから何とあった？そこで五条老衆が豚で布を腹させられました。仕方なんぼ面白をござりました。それ何と？物と？トロトロのヘイヘイ、やいかじゃ。ほう、面白いことである。それから何とあった？申し殿様。何と？昔が今に至るまで、嫁と姑の中の悪いは出場そうでござります。ここで疑うござります。それ何と？物と？仕方なんぼ面白をござりました。やいかじゃ。面白そうじゃ、ちょっと申せ。物と？いや、岩に這い富士下がり、
りました。トロトロのヘイヘイやいかじゃ。おお、面白いことでやら。それから何とあった。もうすぐこの様何となんかね、ただいまのまでのこれにしたこれにそれ。何でもない。殺到を休め。ありがとうございました。ここでまた、お答えいたしますので、しばらくお待ちください。またこの時間に用を足す方は、そちらの方の、ホタルの方にお礼ございますので、出たいと思います。後ろ幕と囃子方が畳んだに変わります。それでは演目7番畳んだの小唄踊り二十歳踊りです。この踊りは両座元に伝えられています。先ほどは下野の踊りを失礼いたしました。ご覧いただきましたが、踊り、歌いの文言に若干の違いが見られます。違いを味わいながらご覧ください。踊りますのは小池あゆみさん、永井ほのかさんの高校生コンビです。息の合った踊りをお楽しみください。それではお願いいたします。Thank you.
の大型コンビ戸田達也さん、池島和人さん、
2人の熱演にご注目ください。
馬昇空の生命をかけ、すべて生命を通して。一度ならず、二度ならず、三度までも敗軍いたし、和田一門無念に存じ、五月五日の晴天に、鎌倉の南表の大門に押し寄せ引き重ね、門の扉に大釘、大春日井を打ちつけ打ち連ね、ひとえに剣の山のごとし、その時こう申す朝比奈が小手の草釣りを持って髪からさーとなぜければ大釘大春日井は熱鉄となって流れる。その時朝比奈は門の柱に手をかけ、いんやはっと押しければ門の柱は根元よりビリビリどっと焦げて倒れる。その下に死したる人300人ほど、ただただ寿司押したるがごとし、いかに朝日が今朝からの物語、何を耳に入るんやの。その寿司が一つ耳に入っての上場の字の名茶屋天狗谷の上茶を揃い出し、そぶりこぶりと飲んでの。その寿司が一口大張りたよな。それより御殿に乱れ入り、うるごおり袈裟斬り、胴斬り車斬り、しかるところへ越後の住人、五十嵐の古文字と名乗りを上げ、白髪に兜をいただかんと不足の股上を引き下げ、あなたへはぐらり、おなたへはぐらり、ぐらりぐらりぐらりと、ただいま何時おしたるがごとし、まだも聞きたくば語って聞かそう。いやいや聞きたくはそうら、いかに朝日の地獄は目の前、極楽はまだまだのこと、急げ急げ朝日な、急げ急げ朝日な、極楽差し
して急ぎ蹴り。ありがとうございました。ここでまた幕の交換がございます。しばらくお待ちください。演目9番下野の小唄踊り、お花木踊りです。この踊りの他の踊りと大きく違いますのは、出羽の部分にある洋曲のようにお囃子のない6銀で始まるところにあります。また振袖を着ていながら袖の振りがなく、19種類の扇の手振りが美しい踊りです。踊りますのは戸田綾乃さん、丹野佳穂さん、遠山若菜さんの中学生トリオです。どうぞご期待ください。なお囃子方は太鼓関和重さん、歌い頭大野和重さん、笛に高橋則久さんが戻りました。では下野の皆さん、よろしくお願いいたします。
が you
ありがとうございました。演目10番になります。同じく下野の小唄踊り境踊りをとなります。信長秀吉の時代、南蛮貿易で栄えた大阪堺の町の様子を歌っていると言われています。踊りますのは高校生トリオで丹野彩香さん、下田佳穂さん、押田美穂さんです。それではどうぞご覧ください。
シャンシャンシャン、アイヤーハーツ、トトトトハーツ、トトトトハーツ、タラタラトハーツ、バンドトト、アイヤーハーツ、トトトトハーツ、トトトトハーツ、ありがとうございます。
すいませんでした。演目11番は果敢なの症状舞です。症状は挑発で赤ら顔、人の言葉を介し酒を好む想像上の動物です。いろいろな酒飲みが登場してきます。あなたはどの症状に似ているでしょうか。舞いますのは一昨年も本舞台を務めました池島和人さん。高校最後の年、思いを込めて舞います。座元のメンバーに交代はありません。どうぞご覧ください。you
それまで。ありがとうございました。それではいよいよ今年のあやこ舞現地公開、いよいよ最後の演目となります。大鳥居は多感田の座元が務めます。演目12番多感田の小唄踊り、こきりこ踊りです。あやこ舞の小唄踊りはほとんどが扇の舞ですが、このこきりこ踊りは両手に綾竹を持って踊ります。頭には未来だけでなく天眼を乗せ、袴の裾をくくってもんぺを履いたようないでたちになります。踊りますのは中学3年生の関谷渚さん、山田彩香さんの心境著しいお二人です。では多感田の皆さん、最終演目よろしくお願いいたします。you
お話は話でない。
図をもちまして国指定重要県民族文化財やこまい平成25年度現地公開の予定しましたすべての演目を終了いたします。山本皆様にもう一度国町の拍手をお願いします。イニシエの時を超え伝えられてきた古典芸能をやこまい最後までご覧いただきましてありがとうございました。今年も遠路はるばる全国各地から大勢の皆様方においでいただきました。あやこまいをこよなく愛していただいております皆様方に心からお礼申し上げます。また今日一日温かい拍手激励の言葉そしてたくさんの皆様方からさまざまな形でご支援を頂戴いたしました。地元、座元、ほか主催者ともども厚く御礼申し上げます。本当にありがとうございました。ありがとうございました。幸い雨の方が悪くなりましたけどもお帰りの際には交通安全のために管理の指定したがって、交通事故などに気をつけてお帰りいただきたいと思います。本当にありがとうございました。なお時間のある方はまだお店も開いているようですし、雨の心配もなくなってきたみたいですので、また販売等に顔出して一つの記念となるものなどをご覧いただけたらありがとうございます。どうしたの？Thank you.